皆さん、こんにちは。会計士のネオです。今回ご紹介していく動画はこちらになります。はい、今回はですね、会計士解説、誰も教えてくれないと、持続化給付金、月次支援金と税務調査の関係という形でご紹介していきたいと思います。対象の方はですね、月次支援金ですとか、過去にですね、持続化給付金をもらった方で、税務調査等がですね、気になる方は、今回の動画でこちらですね、どういう関係性があるのかというのを詳しくですね、ご紹介していきたいと思いますので、最後までご視聴いただければと思います。ではですね、この税務調査との関係、詳しく見ていきましょう。始めていきます。まずですね、概要になります。まずですね、皆さん気になる税務調査との関係ということで書いています。特にですね、個人事業主の方、中小企業の方、やましいことはないんですけども、持続化給付金ですとか、月次支援金、もしくは一時支援金をですね、受け取ったことが、税務調査をですね、誘発するのかがですね、気になるというのがあります。こういった給付金や支援金を申請すると、税務調査でですね、入りやすくなる、もしくは入りづらくなる、どうなのかというのが非常に気になるのかなというふうに思います。今回はですね、端的に4つのですね、目次を用意していまして、そちらについて紹介していきたいと思います。4つあります。まずですね、基礎編ということで、給付金や支援金というのは課税なんでしょうか、非課税なんでしょうかということでご紹介しています。2番目ですね、給付金や支援金はですね、その受給したことがですね、税務署に分かるのかどうかというところでご紹介しています。3番目ですね、立場が逆だと見て見ぬふりということで、逆粉飾ということでご紹介しています。これはですね、3番目のところをですね、お楽しみにしてください。4番目はですね、1円でも税金を安くする方法、給付金や支援金をもらった後にですね、そういった税金を1円でも安くする方法を最後にご紹介しています。今回ですね、税務調査との関係ということで、中盤にですね、結論の部分をご紹介していきたいと思いますので、ご視聴いただければと思います。では始めていきます。まずですね、非常に基礎編の基礎編ということで、給付金とか支援金というのはですね、課税なんでしょうか、非課税なんでしょうかということでご紹介しています。まずですね、結論としては、すべての給付金や支援金というのは課税の対象になります。法人税ですとか所得税の課税の対象になります。こちらですね、この右上、持続化給付金しかり、一時支援金しかり、月次支援金しかりですね、雇用調整助成金ともそうなんですけども、こういった給付金や支援金関連は全て課税されます。個人事業主で事業をやっている方ですと、5%から45%のですね、累進税率が課税されます。事業所得の区分でですね、実際に所得を計算している方ですと、こういった給付金も事業所得の区分でですね、総収入金額のところに算入されます。別途ですね、住民税が10%かかりますので、最高税率の方はですね、45%と10%で55%という区分のところで課税される形になります。はい、続いてですね、法人になります。法人はですね、東京都をベースにしてまして、一応ですね、10億円未満が一応もらえるということなので、1億円以下のですね、皆様、中小法人だと思うんですけども、中小法人と大法人ですね、1億円超10億円未満、資本金がですね、資本金が1億円超10億円未満の会社2つに分けています。中小法人の場合は400万円以下とですね、400万円から800万円、800万円超ということで3段階に分かれています。で、800万円超の方もですね、法人税額がいわゆる1000万以上の方というのがまた分かれているんですけども、基本的にはですね、1000万以下で書いてます。一番低い税率は21.3%。所得400万円以下になります。400万円超から800万円以下が23.1%。で所得がですね、800万円を超える方はですね、基本的には33.5%ということで、3分の1が税金で持っていかれます。ほとんどですね、該当する方はいないかもしれませんが、1億円超10億円未満で、今回例えば月次支援金を申し込まれている方はですね、30.62% ということで課税されて、別途ですね、外形標準課税ということで、そういった資本金ですとか、外形部分に税金が課されてきます。こういった形で残念ながらですね、個人ですとバラバラなんですけども、法人ですとおよそ3分の1がですね、残念ながら税金で持ってかれてしまうというような形になります。ではですね、こういった状況下の中で税務調査との関係どのようになっているのか見ていきましょう。はい、ここでですね、結論を持ってきてます。給付金や支援金の受領というのはですね、税務署に分かるんでしょうか。こちらですね、結論は国税ですとか税務署側からですね、給付金ですとか支援金の受給有無というのは直接はですね、確認できないということになっています。
持続化給付金ですとか、一時支援金、もしくは月次支援金はですね、写真付き身分証明書を提出する意味でですね、マイナンバーカードが一つの選択ですね。マイナンバーカードを提出する選択肢というのはあるんですけども、別に運転免許証を提出してもいいわけです。本人確認書類のためで、すべてのですね、申請者のマイナンバーを補足していないということになります。個人ごとに付されているそのマイナンバーというのは、基本的にはですね、こちらの給付金ですとか支援金の審査側でですね、把握しているわけではありません。よってですね、国税、税務署側は直接わからないと。把握しているんであれば、それを通知すればですね、紐付けが簡単にできるんですけども、お名前と生年月日とだけですので、国税、税務署側は直接は分かりません。何かしらですね、直接質問があれば答えることはできると思うんですけども、直接把握することはできないんです。個人事業主の方でしたら、正しくですね、事業所得の収入、雑収入等に記載しまして、総収入金額ですね、申告したとしても、売上がですね、減少して儲かってない企業と、月次支援金とは50%超下落というのがありますので、売上が減少して儲かってない企業というふうに判別され、税務調査の対象にですね、するかどうかというところについては、プラスにもですね、マイナスへの影響も与えないということになります。今回の結論はまずここになります。税務調査の観点から言うと、こういった持続化給付金、一時支援金、月次支援金をもらい、一応ですね、正しくですね、収入で記載して申告しているんであれば、別にですね、それについて、税務調査についてプラスもマイナスも影響しないと。そちらをですね、除いてしまった場合は当然漏れていますので、基本的にはですね、重加算税ですとか課税はされるんですけど、正しく申告していれば別にですね、それをもとに、この会社が儲かっているからですね、実際に税務調査しようとか、そういうお話にはならないということになります。はい。ではですね、他にもですね、ここから少しですね、ちょっと悪い個人事業主、悪い会社がどのようなですね、対応しているのかというのをですね、見ていきたいと思います。はい。こちらですね、3番目、立場が逆だと見てみるふりということで、逆粉飾をしたケースというのを見ていきましょう。逆粉飾というのはですね、こういう売上を過大に計上したり、架空計上をしてですね、給付金の審査として、給付金をもらってしまった場合、支援金をもらってしまった場合を考えています。税務調査等で、この申告書上のですね、売上の過大計上、もしくは売上の架空計上が判明したらどのようになるでしょうかということで書いています。実際にですね、事例を見ていきましょう。例ですね、クリーニング店を営む個人事業主のですね、A さんは、2021年4月、月次支援金ですね、2021年4月分の月次支援金を申請するに際して、50%以上の下落、いわゆる前年同月、前々年から50%以上減少していないといけませんので、50%以上の下落というのを達成するため、以下のですね、20万円分の架空売上の操作、20万円分の架空売上の操作というのを行いまして、2020年のですね、個人のこの確定申告書の申請書類で提出したと。つまり本来ある売上ではなくてですね、20万円分だけ架空売上を加算して確定申告書を税務署に提出し、それをですね、給付金の審査に提出したということになります。こちらをご覧ください。2020年の4月ですね、本来は、これ今30万円の売上、月の売上でした。21年の4月は20万円の売上でしたので、30万が20万円になってますので、33%の下落になります。50%以上下落していないと、月次支援金がもらえないということで困っていました。右側ですね、虚偽のケースですね。もう仕方ないので A さんは、こちらですね、21年の4月、売上の台帳のところはですね、こちらは正しく計上していまして、虚偽でですね、昨年の確定申告、2020年4月に該当する確定申告を4月分のですね、月次の売上を30万から50万円にですね、増やしましたと。これで税金を納めましたということになります。50万円引く20万円なので60%以上減少するということなので、月次支援金の対象になってくるということになります。こちらですね、立場が逆だということなんですけども、税務署側はですね、このように見ます。国税税務署の視点というのは、税額の増加、もしくは所得の増加でない限り、構成、いわゆる修正というのは行わないということになります。
この方はですね、20万円分の架空の売上を計上し、何もしてなければですね、20万円分所得が増えて、税金をですね、多く払ってます。30%だとすると、20万円 -30% 6万円ですね、多く払ってますので、この方はですね、税務署にとってはお得意様なわけです。ちゃんとですね、税金を納めてくれているということなので、仮にですけど、税務調査等でですね、こういった実態がないような売上があったとしても、直接ですね、税務署側、国税側からは否認はされないということになります。税金を納めてくれてありがとうということなので、虚偽の20万円の売上に対するですね、構成というのは税務署、国税の観点から行わないということなので、税務調査は逆方向を見ているわけです。一方で当然ですけどこのようになりまして、給付金審査の観点ではですね、こういった虚偽の売上をもとに50%以上下落を作ってですね、給付金や騙し取った場合ですね、後日判明した場合は当然にですね、不正受給となりまして返還を要求されるということになります。つまり、そもそも税務署側の観点と、いわゆる給付金審査ですね、経済産業省であり、中小企業庁の観点ではそもそも逆方向を見ているというところが大きなポイントになってきます。ですので、見てみるふりをされる可能性が高くなるということになります。最後はですね、この税務調査にも関連するんですけども、給付金や支援金をもらってですね、1円でも節税するためにはどうすればいいのか見ていきましょう。こちらがですね、最後のスライドになります。給付金や支援金を受け取ってですね、1円でも税金を安くする方法ということで書いています。給付金やですね、支援金に関連する必要経費をですね、正しく計上しましょうということで書いています。持続化給付金、一時支援金、月次支援金はですね、課税対象になります。法人だったら法人税、個人だったら所得税と住民税ですね。となるために、所得をですね、圧縮、課税所得を圧縮するためにですね、関連する必要経費というのを正しく計上してくださいと。給付金や支援金関連の必要経費の例ということで、最たるものはですね、事前確認、事前登録確認機関等への専門家への報酬ですね。この給付金や支援金をもらうためにですね、事前確認等を行って報酬をお支払いしているはずですので、必要経費として専門家への報酬を正しく計上しましょうと。その他はですね、細かくなってしまいますが、そういった給付金や支援金の関連書籍ですとか、いわゆる交通費ですね、こういった専門家に行くためのもの、打ち合わせ等のものですね、そういった関連する交通費等を計上しましょうと。その他のものは一般的な節税になります。10万円未満のですね、いわゆる一括で費用処理できる、経費にできる、損金にできるですね、消耗品等を購入しましょう。PC の買い替えですとか、事業用の備品等を購入してですね、所得を圧縮してください。個人事業主限定になりますけども、小規模な会社の場合ですね、家事関連費用になりまして、家賃、自宅の家賃ですとか通信費、もしくは水道光熱費の一部をですね、必要経費に算入できますので、そういった経費に算入してですね、所得をなるべく圧縮するようにしてください。このような形で給付金や支援金をですね、もらっても税金で取られた意味がありませんので、なるべくですね、所得を圧縮するようにした方がいいかと思います。ではですね、今回のまとめに入っていきましょう。今回の動画のまとめになります。給付金やですね、支援金業務を行う経済産業省、イコール中小企業庁と国税ないしは税務署はですね、管轄が別でありまして、マイナンバーのですね、紐付けができていないため、情報共有はされないというのが結論になります。はい。税務調査の観点では、給付金や支援金の受給というのはですね、特段関連しないというのが私、会計士のような見解になります。こちらが今回の結論でもう一回言いますと、税務調査の観点ではですね、こういった給付金や支援金の受給というのは関連しません。3番目ですね、課税対象となるですね、事実を忘れずに、総収入金額にですね、こういった給付金や支援金を正しく加えてですね、必要経費をなるべく積んでですね、節税を心がけるのがいいかと思います。今回は給付金や支援金の受給とですね、税務調査の関係という形でお伝えしました。この動画が良かった方はですね、いいねボタンとチャンネル登録していただきますと次回の動画の励みになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。こちらで失礼いたします。